わあ、ここすごいっすね、この草原。あ、なんかちょっと道の駅みたいに行ってみますか。 500m 朝霧高原。これの470円ってなかなかいいかもしれんな。ちょっと途中でこの道の駅朝霧高原っていうところに寄ったんですけどね、氷もあったしなんか良かったですよ。いろいろ薪もあって、ヤングコーン150円が良かったですね。これで今日明日の薪ぐらいいけるんじゃないかな。おお、さあ行こう。さあ着きましたね、たぬき湖キャンプサイト。僕は北側、いや A なんですよね。どこに止めたらいいのかな。あ、ここに止めてもしかして荷物運ぶ感じかな。目的地は左側かもね。お疲れ。おお、レンタルサイクルしようかしら。へえ、焼きそばまで売ってんだ。南テントサイト行ってみる。へえ、無事に終わりました、チェックイン。ここでいいみたいですね。うん、5時まで空いてて、なんかいろいろたくさんありましたね。さて、たぬき湖に到着しました。ですね、私は A サイトっていうところにいるんですけど、もう湖の目の前ですね。で、富士山はですね、こっち側らしいんですよ。なんで、ちょっとこの A サイトで言うと、こう、駐車場側に貼らないといけないんでしょうね。ただまあ、この、たぬき湖の眺めが素晴らしいんで、ちょっとこっち側向いて貼ったんですよね。なんで今日は富士山はちょっと見えないかもしれないですね。まあ富士山自体はですね、雲ですっぽり隠れておりまして見えないんですけどね。はい、で設営は一応こんな感じにしてみました。今日はですね、朝を張ってみました。まあちょっと暑いんで、今日は気温自体は25、6度なんですけど、結構日差しが強いんで晴れてるからですね。まあ木の木陰ということで、ちょっとですね日陰に張ってみました。まあこんな感じで、やっぱもう出来上がったテントなんでですね、まあ、しっかりしてますよ。で設営内容としてはですね、いつものテーブルと、今日は来る時に道の駅でなんかなんていうんですか、袋詰めの薪みたいなの見つけたんで、ちょっとキンドリングで割ってですね、薪を作ってみようかなと思って。で、あとは材質を入れましてですね。はい。で、バッグはいつもの、昨日から使っているザックですね。はい。なんとかギアなんとかってやつですね。で、いろいろバッグ出てるんですけど、ほとんど中身あんま入ってないのもあるんですけど、まあ、いろいろ、クーラーボックスと。で、寝るときにですね、さすがにちょっとインナーなしじゃ危ないんで、インナーを中に入れて寝ようかなと思ってます。まあこんな感じですねいいっすね。そう、風が吹いたら相当涼しいんですけどね、まあ日が照ったら結構暑いですね。だからテントから見える眺めは結構こんな感じでいい感じなんですよ。まあちょっと周りにたくさんキャンパーさんもちょこちょこいらっしゃるんでですね、まあまあハイプレッシャーですけど、一泊二日のですね、たぬき湖ソロキャンプを楽しんでいきたいと思います。僕の想像ではこの湖の目の前に昨日みたいな感じで富士山がドーンってあるのかなと思ったんですけど、そうじゃなかったですね。随分この駐車場側に出るみたいで、そう、まあ広いとこですよね。土日はもうすごいんでしょうね。
駐車場から、まあ、リアカーでちょっと運ばないといけないんですけど、もう駐車場のあの真横なんで、こっからこう来て、まあ歩いたらもう1分もかからないぐらいの場所なんで、こんな感じのところなんですよ。そうで、あの向こうにもですね、サイトがたくさんあるんですけど、トイレとシャワーが向こうにあるそうで、まあいいとこですよね。芝生が綺麗で、まあそんな感じで早速、ちょっと暑いんでですね、一杯飲んでからシャワーでもしに行こうかなと思っております。ちょっと目の前にね、人が普通にあの来て写真撮ったりしてるんですけど、あの全く気にせずに僕もですね、あのキャンプを楽しんでいきたいと思いますよ。さあそれでは行きましょう。まああの富士山はちょっと見えてないんですけどね、たぬき湖って言っていいのかな、これ。たぬき湖に乾杯。冷えてる。いい。湖キャンプってやっぱいいっすね、ほんと。好きっすね。ここしかも綺麗ですね。めちゃめちゃ綺麗。まあ芝生っていうのもあるんでしょうけどね。なんだろう。ヘラブナ釣りかな。してますね。多分船とか釣れるんでしょうね。昔僕もヘラブナ釣りめっちゃハマったことありますけどね。まあ涼しいですね。なんかピクニックしてる人がいたりとか、マジでちょっとほんとこの辺が好きになった。たまらんすね、ほんと。だから今日は富士山はもう右側になるんですよ、僕から見てですね。もう全然見えないんで、まあ明日ふもとっぱら行くしですね、もうずっと見えると思うんで、まあ、今日はこのたぬき湖を見てですね、楽しみたいと思います。でまあ飲むだけですけど、何やったっけな、2分100円とかいうシャワーがあるそうなんで、高速シャワー浴びてこようかな。2分って結構タイトですもんね。3分やったらいける自信あるけど、先にどうなんでしょうね、泡全部つけて2分で流し切るってことならいけるかもしれないですね。天気はねいいんですよ。ちょっと近くにキャンパーさんが何組かいらっしゃるんで、夜はやめてですね、ちょっとご迷惑にならないようにしないといけんなと思ってですね、この YouTube 野郎だからですね、すいません本当に。なんかどことなくなんか君もなんかくつろいでるね。え、たぬき湖で気持ちいいか。たらふく買いました。薪に冷酒にビールに氷に2000円も使っちゃいましたね。こうちょこちょこ吹くそよ風がですね、めちゃめちゃ気持ちいいですね。ああ、ザックの名前が分かりました。マーディングトップっていうザック。なかなかこれいいですよ。これ。これで1万ちょっとって安いと思うけどな。それぐらいの結構高品質っていうか、生地もいいし、収納もいっぱいありますもんね。
あと明日ふもとっぱらでしょ。でなんか別のキャンプ場行って、で最後がほったらかしか。あと3泊か今日外したら。早いな。まあ今年はだからいろいろいい感じで叶ってますよね、やりたいことが。まあちょっとフィールドスタイルに秋に出ようと思ってたんですけども、ちょっとあれやめたんですよ。もう数がすごいから、そんなところにもう行きって僕が入っていったって、まあ、別になんかできることないだろうと思ってですねまあ九州でコツコツそういうねキャンプ道具作るのが僕には合ってるんじゃないかなと思って、とりあえずはフィールドスタイルはもう出るのはやめました。ちょっと目標に入ってたんですよね、見直しということで。富士山見えてましたね。たぬき湖、僕が張ってるのがこの左側のエリアなんですけどね、富士山出てましたね。雲で隠れてると思ったけど上の方が出てますね。あーでかっ、見えるんだ。ちょっと今シャワーに行こうと思ってこっち側に来てたんですけどね、僕が張ってるのがちょうどこの辺りなんですけど、ああこれね、めっちゃいいんですよ。サイトからこう歩いてきたら、ここに炊事棟とかトイレがあるんですけど、炭も捨てれるし缶も瓶もゴミも捨てれるんですよ。でなおかつ今から入るんですけど、5分200円、5分200円って結構安いですからね。シャワーなかなかいいですね。いろいろ整っててありがたいです。シャワーね、気持ちよかったですね。おお、こっち側に見えるのか。もうなんか駐車場側に見えるんですね、たぬき湖は。向こうに張りたかったな。向こうはないのかな、テントサイトは。ちょっとよくわからないですね。めっちゃ早い。しかもこれ枕とマットがセットなんで、かなり僕はいいと思いますね。これで寝心地全然悪くないですよ。焚き火ベースのマルチインナー組み立てました。これサンプルなんで本当はアルミフレームが黒になるんですけどね、中はですね膨らませるマットと、もうインナーシュラフだけを使ってます。昨日はシャープ3入れたけど、まあ多分今日いらないんじゃないかなと思って。でこの阿蘇にはですね、これが一応入るんですよ。うん、ギリギリなんですけどね、阿蘇にこのマルチインナー入るんで、まあ開けて寝てもいいけど、ちょっとしばらく涼しんで開けとこうかなと思って、一応入ります、綺麗にですね。うん、でこれ霧島にも入るし、当然九十にも入ると、ということでマルチインナーということなんですけどね、一応全部に入るように作ってるんですよ。で来年の春ぐらいにこのインナーを使ったフライを作ろうと思ってて、あのドームテントですね、ドーム型のテントを作ろうかなと思ってるんですけど、一応こんな感じで。阿蘇の特徴は出幅が1400しかないっていうのが特徴なんですけど、ちょっとごちゃごちゃしてますけどね、この狭いんですよ阿蘇って。まあそんな感じになってるんですよね。今日晴れなんで今2時か、もう2時でビール2本にハイボール2杯飲んでしまいましたね。なんかえらい飲めるな。富士山の
力かな、もしかしてないか。一応ね、このテントの右上にこう富士山見えてるんですけどね、ここに振り返ったら見えますね、上の方だけ。いやーすごい、ほんとでっかいっすね。今日ですね、僕の福岡の友人のあの TK がですね、 TK 君がですね、あのふもとっぱらに行ってるんですよ。彼あの徒歩キャンパーなんですけどねで明日チェックアウト遅めにするって言ってたんで、明日ふもとっぱらで会えるでしょうね多分いや会いたいなと思ってですね、福岡で何回も一緒にキャンプしてるんですけどね、超 UL 系のキャンパーでビビーっていうですね、あの寝袋使ってるんですよ。ビビー泊って言って、寝袋となんか傘みたいなのさしてキャンプしてるんですよね。タープもなくて、タープも持ってるんだと思うんですけど、ビビーっていう寝袋と傘をさして中華鍋を振り回すキャンパーなんですよ。ちょっと面白いでしょ、そういう人がいるんですよ。その方がですね、ふもとっぱらに今日からいるみたいなんで、まあ明日会えるでしょうね。僕多分午前中には行くと思うんで、うん、明日のご飯はもう全部ふもとっぱらで済ませようかなと思ってですね楽しいことばっかりですね。ありがたい、本当にありがたい。富士山見たいけど、まあ、この湖でもいいっすね。気持ちいいです。まあ、テント張る方向間違えましたよね。右側向いて張らんといかないとな。こっち向かんといかないとね。あの、湖向いてますもんね。まあ、いっか。さあ、お昼はですね、焼きそばを作ろうと思います。富士の宮もって書いてある焼きそば、丸も食品工業さんの麺を使って、まあ、夜も焼きそばなんですけどね、あの昼夜焼きそばダブルでいこうと思います。キャベツはどこ行ったのかな。あ、これね、キャベツはですね、もうちぎるだけです。ソースがこれなんで、昨日食ったけどこれうまかったですね。丸物焼きそばソース、麺をね上に乗せて蒸すんすよ、これ流。そう、はい、完成しました。いい感じ。めっちゃうまい。片面。これすごいな。6時か。さあ、いでよドラゴン。よいしょ。よいしょ。これをするためにこのクーラーボックスを買いました。いいでしょう。危ね。ひっくり返
帰るよもう。よし。しかしこのたぬき子の売店の方めっちゃ親切でしたね。乾杯たぬき子。富士山も。もうあっち側にですね、太陽が沈んだんで急に涼しくなりましたね。めちゃめちゃ綺麗ですね。美しい湖っすよ。ちょっと夕方に散歩に来ました。もう太陽は向こうに沈んでしまったんですけどね、多分向こうが西ですね。ああ、ボート借りて乗ればよかったな。乗れるんかな。めちゃめちゃ綺麗。夕方にちょっと散歩に来たんですけどね、6時で。もう23度ぐらいかな。めちゃくちゃ涼しくて、ちょうどいいっすね、半袖で。いやー、富士山もいいけど、この湖が最高ですね。こんなに綺麗なとこちょっと見たことないっすね。出てきた。最高。さて、もうね、7時半なんですよ。もうやっていこう。また昼と一緒なんですけど、丸物麺ですねと昨日からの余りの豚肉とキャベツ。ゆっくり書いてなよ。完成しました。うまっ。また腹いっぱいになるんで
また今日もこれ食えそうにないかもしれないですね。焼きそばとハイボールとかも最高やな。完璧っすね。なんか昨日と違って今日はなんか風がないですね。さあもう食いました。腹いっぱい。よいしょよいしょ。あーちょっと汗かいたからな、もう一回コインシャワーに行くかどうか試案中っすね。どうしようかな。よいしょ、 よいしょ。このね、本当にね、この下の棚がめっちゃ便利。さあ、焚き火するか。焚き火は、ああこれでやってみる。いやー、ちょっと待った。もう急いでやろう。いや、ちょっとやってみますか。どうやってやるの？一回やってみる。ほら、これを、あ、ぽい。そんなんでつくかって。ティッシュあるからね。無理。おとなしくこのね、この中国人からもらったカンカン、これにおとなしく。いつものファイヤー、いつものファイヤー、これが早いよ。よし、ちょっと今日の薪は外るかもしれないですね。よしよし、完璧。あー、なんか今日暑いね。ほんと暑いっていうか21度なんだけど、こもってんのかな、このテントの中が。21度なんだけどな、俺が暑いのか。おお、いいね。これちゃんとスパッタシート40に重ねてますんで。いやー、2日目の夜もなんかいい感じに、そこに金星が見えてますね。綺麗な、燃えるんすよこれね。ひらくちゃん結構いい焚き火台になったね。時間かかったけどね、よかったね。出てきてよかったね。ほんと出てこれないやつがいっぱいいますからね。出てきてよかった本当に。さあ、ここは山梨なのか静岡なのかよく分かんないですけどね。昨日もそんな話したんですよ。山梨にはあんま行ったことないけど、静岡では結構仕事とかしてましたよっていう話で、でそれで結構強烈に覚えてる思い出がですね、まあ飛び込みとかやらないんで、もちろん福岡から来るんで1日に10社ぐらい、いやごめんなさい、持った6社ぐらい、いろいろ約束時間を約束した会社を訪問してたんですよ。何時から何時どこみたいな、もう30分刻みぐらいで、で1時間ぐらい喋って、で30分移動して次のとこみたいな、でそんな感じで静岡移動してる最中に富士山はしょっちゅう見えたんですよ、その営業車の中から。それレンタカーなんですけどね、静岡空港とかについてレンタカー借りて、そこから仕事して回るんですけど、レンタカーなんですよ。まあいつもの感じでレンタカーバリバリ乗ってて、でどっかのコンビニに入ったんですよ。普通にバーンって入って、おにぎり食いながらもう次のとこ行かないと
間に合わないからですね。で行ってコンビニから出ようと思ったら、あの縁石っていうんですか、コンビニの入り口に20センチぐらいのなんかこういうこうブロックみたいなのが敷いてあったんですよ。でそれ全然見てなくて、何だったかな車種は忘れたんですけど、普通車でバーンって行ったらババババババーンってなって、あのガリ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 ってなってですね、まあそのまま乗り上げて車道に出たんですけど、レンタカーのあの下の方がですね、あのもうガタガタになったんですよ。それで弁償っていうか、一応あれ保険だからですね、最低保証額っていうのがあるんですけど、5万円取られましたね、うん、その時の5万円が結構痛くて、まだ子供が生まれたばっかりぐらいだったんで、若かりし頃で、一人目の子供がまだ赤ちゃんとかなんかそんなレベルだったと思うんですけどね、その5万がめちゃめちゃ痛かったですね、うん、そんな思い出がありますね。静岡コンビニでやらかすみたいな、うん、レンタカーボロボロになりましたからね、うん、もうだいぶ前の話ですけどね、ほんと30前半、いやいや、そっかそんくらいか、34、5ぐらいの頃ですかね。いい雰囲気ですね。今んとここのザックはここに焚き火系を入れて、このサイドのポケットが結構でかいんですよ。なんで焚き火系のトングとか入れたりしてるんですけど、なかなか悪くないですね。今んとこ背負えるんで、両手に荷物持てるからですね。でこの焚き火の L がちょうどいいですね。でクーラーボックス持ってみたいな感じで、いやー今日が富士山キャンプ2日目ってことで、まあ1日目の移動は入れないとしてですね、まあ今日で2日目なんですけど、今日はですね、たぬき湖っていうところに来まして、まあ、非常に湖がめちゃんこ綺麗ですね。富士山自体はちょっと右側に見えるんで、ちょっと僕知らなくて、湖側を見て張ったんですけど、まあ今日は阿蘇っていうテントを張ってですね、もうこれ出来上がってるんですけど、まあ安定の1枚ですよね。非常に使いやすいテントだなと思って、割と狭いんですよ。ちっちゃめのテントなんですけど、まあ良かったですね、うん、中は結構快適なんで、ただ高さがわざとないようにしてるんで、まあ地べたスタイルがいいんじゃないかなと思うんですけどね。うん、まあそんな感じでもうご飯も食べてですね、ゆっくりしてるとこなんですけど、まあ夜も今21度だからですね、だいぶ涼しいですね。雰囲気も最高で良かったですね。このたぬき湖、駐車場から僕がいるのは A サイトっていうとこなんですけど、結構近いんですよ、うん、でシャワーもあってトイレも綺麗で、ゴミも捨てれると、まあ、いいとこでしたね。料金もそんなに高くないですよ。2000ちょっととかぐらいですかね、うん、非常に楽しかったですね。まあ、明日はいよいよふもとっぱらに行くので、まあ、3泊目っていうことで、もう早い時間に移動してふもとっぱらにチェックインしようかなと思ってるんですけど、まあ、どっかでちょっと買い出ししないといけないですね。まあそれかもうふもとっぱらで、まあいろいろ買ってもうそこで食べるっていうのもいいかなと思ってるんですけど、まあそんな感じで本当にもうこの辺に住みたいなって思ってるんですけど。
まああと3泊あるんで楽しんでですね行きたいなと思っております。まあ動画の方はもうこの辺でやめてですね、また明日の朝お会いしましょう。多分朝のこの湖の風景はめちゃくちゃ綺麗なんじゃないのかなと思うんですよね。明日も天気良さそうなんで、まあちょっと早めに起きて撮影したいなと思ってるんですけどね。ということで、あとまだ焚き火を、まだ8時なんで2、3時間たっぷり楽しんでですね、お酒を飲んで、から寝ようと思います。それではまた明日の朝お会いしましょう。熊とか出たら怖いね。おはようございます。あれが僕のテントですね。昨日はですね、夜気持ちよすぎて12時ぐらいまで僕は深酒をしてしまいましたね。周りの方はみんなもう寝られてたんですけど、今日も天気はですね結構いいんですよ。晴れですね。で富士山もバッチリ、昨日は見えなかったけどここにいたんですよね。綺麗になんかちょっと曇った感じの、また雰囲気の違う富士山ですね。逆光富士山とでも言うんでしょうかね。いい形してますよね。だからこっち向いてテント張らないといけなかったんでしょうね。いやー、このタヌキ湖は素晴らしいところでした。美しいところですね。本当にゴミもなくて最高でしたね。また来たいですね。あんまり暑くなってからですね撤収すると暑いんで、ぼちぼち片付けながらですね、次の今日はふもとっぱらに行きますので、こっからそんなに時間かからないと思うんですけど、30分ぐらいなのかな。ゆっくり片付けてふもとっぱらに行きたいと思います。さあ撤収が完了しました。もうなんか夜逃げみたいになってますね。このリアカーがなかなか収納力あっていいですね。このリアカーはタイヤもしっかりしてるんで運びやすいんですよ。とは言ってもこっからそこの駐車場までなんですけどね、もうこの窓畳んだら終了と。まあ非常にいいところでしたね。天気もめちゃめちゃいいので、本当はこっち向きにテント張るみたいですね。富士山もしっかり出ております。なんでまあちょっと買い出しできたら買い出しして、で、ふもとっぱらに行きたいと思います。さあふもとっぱらに行きましょう。たぬき湖とっても良かったです。もう富士山全開っすね。ありがとうございました。いや、こっからふもとっぱらはめちゃんこ近いみたいですね。実は15分で行けるみたいですね。昨日も言ったんですけど、そこに僕の友人の TK 君がいるんですよ。探せるのかどうか分かんないですけどね。もうデカそうっすもんね。とりあえず、わあすげえ、富士山もう出まくりやん。今日はしかもなんか七夕みたいですね。だからなんかふもとっぱらにそういうのがあったら結びつけよっかなと思って、まあとりあえず落ち着いて撮影ができる場所を確保できたらそれが一番嬉しいですけどね。どっからでも富士山見えるみたいなんで。ということで15分かけてふもとっぱらに向かいたいと思います。さあ昨日
たね。おお、看板が、あ、もうちょっと先。うわー、すごいわ。とうとう来たか。とうとう来ましたね。あー、でもかなりやっぱテントあるな。でもそこまでではないのかな。これ土曜日とかもすごいんでしょうね。こんなところなんだ。めちゃめちゃでかいっすね。すごい。おったおったおった。いましたね。どうもー。こんなとこで会えるとはね。握手しよう握手。いやー、富士山もバッチリで。